ここのスポットめっちゃ気に入った、写真撮っとこっと。すごいなここ、雰囲気がいいんですよね。100ばあちゃんのジュース屋ですということで、そこまで考えて作ってるんだ。家の横にもミキサーとか様々なものがありますよ。はい、どうも社畜です。本日も島訪問やっていきましょう。で、ポンカン島っていうところに本日はやってきたわけなんですが、果たしてこの島はどういった光景が広がっているのか。はい、ってことで早速島を見ていきたいと思います。まずはですね、フォトスポットに連れて行ってくださるそうです。お、待てよ、これはまさか常吉か。なんか懐かしいな、常吉がいるの。まさかいると思わなかった。そしてここはフォトスポットになっているようです。いいね、めっちゃ可愛い写真が撮れそう。ちょっとここね、キャプチャーボードでスクショしとこっと。で、今度はどこに連れて行っていただけるのか。2カ所目のフォトスポットになっています。映える写真が撮れそうですね。こちらが3カ所目のフォトスポットになっております。いやー、めっちゃ綺麗だな、黄色のチューリップ。これは映える写真が撮れますよ。では4カ所目行きましょうか。で、4カ所目なんですが、おそらく水に囲まれてるのでここか。なんかキャンプ場っぽい雰囲気がしますね。お、ここでピクニックできますよ。なるほどね、ピクニックしてる写真を撮れるってことか。さっきのところに戻ってきました。ここの道は滝が見える道で、島主さんのお気に入りの場所だそうです。奥の方にも滝が見えますね。さあ、さっきのたぬき商店とエイブルシスターズの上の方にやってきました。で、ここはですね、公園になっているようです。そういえば最近の公園って球技禁止って張り紙が出されてるところもあるみたいですね。おそらく少数派だとは思いますが、球技できない公園って、もはやそれ公園って呼べるのか。ちょっと何のために存在してるのか分かりませんよね。まあそんな話はさておき、こちらどうやらフリーマーケットになっているようです。さまざまな商品が置かれてますね。で、向こうの方にはレシピも置いてあるんか。これってもしかして実際に買うことできますかね。まあそこに関しては今回やめときましょうか。では次行きましょうか。なんかこういうフリーマーケットのところって、まあ、あんまり作ってる人いないから結構新鮮ですよね。吊り橋を渡っていきましょう。で、この先にまたまた道が続いておりまして、で、ここは博物館になっております。横に滝がありますね。すごい音だな、相変わらず。滝の音がもうちょっと小さかったらいいんですけどね。で、なんと裏に抜け道がありました。こんなところがあったんだ。で、ここは常吉のところに続いてるってことですね。常吉の船ボロくない？常吉ってお金持ってるイメージなんですが、なんであんなにボロい船なんだろうね。ちょっとそこが疑問なんですが、深くは突っ込まない方向で行きましょう。さあ、お次はどこに行くんでしょうか。右の方に行くみたいです。花畑を抜けていくと坂があるので、ここ登って行きましょうか。で、ここなんですが、お、自宅になってるみたいです。ただ雰囲気的には、あー、なるほどね、ケーキ屋さんかカフェかと思ったけど、ケーキ屋さんみたいですね。ではケーキ屋の中に入っていきましょうか。うわ、めっちゃおしゃれやな外。見て見て、右の方に滝があるのもおしゃれポイントですよね。で、ここには灯台があるってことかな。家の中には入らず、先に下の方を見ていくみたいです。さあ、ここなんですが、うわ、めちゃくちゃ作り込まれてんな。多分あれですよね、植物とかを売ってるってことだと思います。で、この下には何があるのかな。おお、住宅街か。うわ、すごい豪華な庭だな。住民の家豪華すぎないか。メインの繁華街です。あ、そういうことね、住宅街を繁華街に見立ててるってことか。ここって何屋さんなんだろう。
見たところ和風ですよね。和食か。和食いいよね。やっぱり日本人なんで和食が一番ですよ。では下の方に行きましょうか。でこちらなんですが、どうやらイタリアンかな。あ、イタリアンですね。看板見たらすぐ分かったわ。待って、ピザの巻いてさ、めっちゃうまくね。看板うますぎでしょ。で左がスパゲティだよね。これまさか自作か。自作だったらめちゃくちゃすごいよね。で次は下に行きたいわけなんですが、張ってたスネーキチが登場してる。でここはね、うわーなんか高級そうなところやってきたな。ダーツバーか。なんかどちらかというとダーツバーって感じがしますよね。チーズのワインバー。さあこのまま下に行きましょうか。でこちらなんですが、ハンバーガーか。これはケンタッキーフライドチキン。そうきたか。なるほどね。ケンタッキーか。もう2年ぐらい食べてないな。皆さんケンタッキーって食べますか？自分はねあんまり行かないんだよね。マクドとかはたまに行くんだけど、まあ、本当にたまに、だいたい年に 4,5 回ぐらいかな。多分行ってそれぐらいだと思います。でこちらなんですが、どうやらお借りしたマイデザということで配布されているものだと思いますね。でここは何だろう。またまた雰囲気がガラッと変わりました。多分ねスポーツ関係じゃないかな。たこ屋のたこ焼き。そうきたか。たこ焼きいいよね。スポーツ観戦しながらたこ焼きを食べると。ちなみにプロ野球の開幕なんですが、今のところ7月を予定されてるっていう噂がありますが、結局あれってどうなんだろうね。まだ確定ではないですよね。7月になる可能性が高いっていう話なんで、まあ早く開幕してほしいけど、野球ファンとしてはどうなんでしょうか。ただやっぱりね、世間がこんな状況だからね、まあ安全っていう部分を考えると難しいんだろうな、うん、さあそんな話はさておき、どんどん島を見ていきましょう。でここなんですが、お、夜に映えそうなスポットだね。天体望遠鏡があるよ。で奥の方には地球儀とかもあるな。どうやらここのエリアはこれで終わりみたいです。では先ほどのところに戻っていきましょう。いやそれにしてもクオリティが本当にすごいね。この島見どころがありすぎる。で今度は、あ、ここは登っていかないのか採掘場出た。みんなしっかりと作ってるよね。本当すごいわ。ここはなんだろう、まあ見たところ、まあ、図書館に見えるんですが、本も読めるカフェかな。多分そんな感じだと思います。ここのスポットめっちゃ気に入った。写真撮っとこっと。すごいなここ、雰囲気がいいんですよね。ちょっとここに長時間滞在しすぎたんで次行きましょうか。では坂を登っていきましょう。でこちらなんですが、どうやら自宅になってるみたいですね。家の中に入ってきました。どうやらレストランになってるようです。これは全てリメイク家具ですね。かなりおしゃれな出来栄えとなっております。いやいいね、こういうレストランってデートとかで使えそう。奥の部屋にやってきました。唯一のプライベートルーム。マジか、ここが唯一なの。まあ確かにプライベートはあるけど、バスルームとトイレと、まあ、洗濯機とか、まあ、様々なものが置かれてるけど。左の部屋にやってきました。こちらは厨房となっているみたいです。監視カメラもしっかりと作動してますね。さあこんな感じかな。うわめちゃくちゃ料理あるな。ついでに食べていきますか。続いて右の部屋にやってきました。おおなんかすごいな、ここめちゃくちゃおしゃれですね。女の子が好きそうなカフェ。そしてケーキもあるよ。おしゃれな音楽にケーキということで、しかもぬいぐるみもある。女の子には超おすすめのカフェですね。2階にやってきました。うわすごいなここ。
高級ホテルの中にあるレストランって感じがする。で、机の上になんかとんでもないものが置かれてるけど、結婚指輪か。なるほど、プロポーズで使うレベルのホテルのレストランということで、ちょっとなんか緊張してきましたね。緊張するな。そしてこの BGM ね、高級感が漂ってますよ。はい、ということで夜景を見てこの部屋を後にしましょうか。地下にやってきました。こちらはですね、さっきの部屋とはもう全然違います。高級ホテルどこ行ったみたいな、落ち着く旅館って感じがしますよね。特に座布団が落ち着くんだよね。やっぱり日本人は和室なんですよ。はい、ということで家を一通り見終わることができました。ここめちゃくちゃいい場所ですね。なんだろう、癒されるんだよね。滝の音も心地いいわ。この距離だったらまだ滝の音もマシですからね。さあ、そんな話はさておき、次はどこに行くのか。どうやら左の方に行くみたいです。さあ、ジャンプしてどんどん先に進んでいきましょう。で、ここもはしごで上に登っていくみたいで、で、またまたジャンプをしていくと。さあ、進んでいきましょう。で、ここにはなんとキャンプ場があるんですよね。とんでもないところにあるな。周りが全面水だよ。新しい住民も来るの大変だろうな。まあ瞬間移動するから問題ないか。さっきの吊り橋のところまで戻ってきました。で、どうやらこのまま戻っていくようですね。後ろついていきましょうか。いや、本当におしゃれなスポットがめちゃくちゃ多い。で、ここは、おー、住宅が並んでますね。第二住宅街って感じかな。で、住宅街の前にはまたまたカフェがありました。いいね、この雰囲気めちゃくちゃ落ち着くよ。そしてケーキもここで食べられるのか。フードテラスの見習い。なんだこれ、本があるぞ。よし、本でも読んでいくか。やっぱりさ、おしゃれな女子とおしゃれな男子はカフェで本を読んだりとかマックをいじるのが鉄板ですからね。そして砂浜にもこのような形で席があるみたいです。ちょっと待って、今住民さ、メイド服みたいな着てなかったか。気のせいかちょっとわからないが。で、ここにもおしゃれスポットがございます。いやー、マジで映えるスポットが多すぎないか、この島。そして砂浜をどんどん歩いていくと、ここにちょこんとピアノがあります。なんかああいうところにピアノがあるのもまたおしゃれですよね。で、これはなんだ、マイデザインで作ったんだよね。こんにちは、ニーハオ。いやー、さっきから本当に個性的なスポットが多いですよね。他の島では見られない光景がたくさんあるので非常に見てて楽しいですね。で、上に上がってきました。ここにもまた見どころなスポットがあるのか。なんだここは。さっきちらっと100%ちゃん見えましたよね。私の推しの100%ちゃんのジュース屋ですということで、そこまで考えて作ってるんだ。家の横にもミキサーとか様々なものがありますよ。で、家の裏にも段ボールとかあるのか。これはすごい。せっかく100%ちゃんも目の前にいるので挨拶していきましょうか。いや、かわいいね、100%ちゃん。昔飛び盛りやってた時に100%ちゃんが自分の村の住民だったことが一時期あったんですよ。いや、なんか懐かしい気分になりましたね。果汁 100%。 ただここまで作り込むのはマジですごい。普通ここまでできないからな。で、周りもオレンジ畑で囲まれてます。そしてオレンジ色の花も植えられていて、まさにオレンジ一色ですね。なるほどね、奥は果樹園みたいです。ここからも見ることができますね。はい、ってことで本日の動画この辺りで終わっていきたいと思います。まだチャンネル登録お済みでない方がおられましたら、ぜひこの機会にチャンネル登録をしてこれからも見ていただければ幸いです。あとはですね、島訪問の再生リストもぜひご覧いただければと思います。
ではまた次回の動画でお会いいたしましょう。バイバーイ。